テレビのノイズを消す。全てを捨てる。空は快晴。昼下がりに見たくだらねえニュースの後だ。時計の針がチクタクと鳴り響くたびに、俺は今ここで何をしているのかを無我夢中で考える。夢の中君にもう一度会えるのに、なんて言葉を書けばまたうんざり。ほら左手を縛られた。俺はこの手のひらであれを掴もうと必死に動く。くだらないだろう。歌を歌うだけならマイク・デスクス、こんなものにかけた。誰もが知らなかったその先を見るため、たった1秒の笑いのため、誰かが見たことがないたったそれだけのため、未来を見るため、明日を行くため、足を歩かすため、手を握るため、たったそれだけのためにマイクを握った。くだらねえと奴らは言ったぜ。バカにしやがったぜ。うちの指を刺したぜ。あいつは危ねえ、みてえな顔しながら、おめえは何のために生きてきたなんて面をしやがる。俺は何のために生きているのか分からねえ。ただここに生きてる、たったそれだけのため、調べるためにやってんじゃねえ。家族の幸せ償い何のため。未だに俺はここに生きてる、それだけじゃないか。くだらないことを言ってくる奴らの左耳から右耳に向かって打ち込む弾丸の数なんて覚えてねえんだ。昨日蹴っ飛ばした空き缶の行方なんて知らねえで、俺はいつまでも歩いてる。お前らもそうだったはずだ。なのにいつの間にかあいつらはあの空に蓋を閉めた。俺はそんなことは許さねえ。誰もが知らねえ先が見て、知らねえ、たったそれだけ、それだけは悔しくてたまらねえ。だからこの手を伸ばせ。見たことねえやつがたくさんいるんだよ。俺だってまだ会ったことねえやつらがここにいるんだよ。あっちにもいるんだ。どこにだっているんだ。世界を探せばいくらでもあるだろう。空に俺は手を伸ばすんだ。この汚ねえ声で、汚ねえ鉄くずで、汚ねえ音楽で空に手を伸ばすんだよ。くだらねえだろ。俺の言葉は俺そのものになって空に届くんだ。見たことがない場所に行くんだ。知らねえ奴に会いに行くんだ。俺はお前に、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 お前だけに会いに行く。くだらねえ、そういったお前に会いに行く。まだ見たことがねえお前に会いに行く。くだらねえこの鉄くずでな、俺のこのぐっちゃぐちゃな汚ねえ真っ赤な声でおめえに会いに行く。今さらになってごめんな。ありがとうなんて言う気はねえけどな、俺は生きてやるぜ。お前に会うためにな。なあ、音楽だ、これが俺のやっていることだ。聞いてくれよ。なあ、音楽は生きてるんだよ。声は、音楽は、なあ。